何年も目覚めようと頑張ってきたのに未だに停滞してる感があったり、目覚められない自分を責めたりして何も現実が変わらなかった。目覚めるためにいろんなことをしつけても求める目覚めるという状況や状態ってなかなかなれないんですよね。きっとまだ何かが足りないからとか、努力が足りないからとか思って、またいろんなことをし続ける。そうするとね、あれ？私目覚めることができない人間なんじゃない？自分の能力はなくてダメな人間なんじゃないかなんて思うようになっちゃうんですよね。目覚めるというのが目に見えないものを見るとか聞くとか感じるができることだ。いわゆるですね、スピリチュアル能力が開花することだと思っていませんか？目覚めるっていうのは魂の質が上がるってことなんですよ。単にですね、霊的なエネルギーレベルが上がることなんです。もっと言うとですね、魂レベルでの本来のあなたに戻ることなんですね。そもそも私たちって